花に舞妓のことと聞きまして、わざおぎです。舞妓の物語を通して、踊れることへの感謝の気持ちを伝えていきたいと思います。精一杯演技しますので、温かい手拍子、足拍子、心拍子のほど、よろしくお願いします。よろしくお願いします。それでは参ります。ありふれた日々の中で、舞妓が見つけた大切なこと、花風習2015わざおぎ。Thank you.